はい、マットです。ブルックリンに来ました。ここはウィリアムバーグ。ブルックリンの中でも1、2の人気を誇るエリアです。で、今日はこのエリアにあるホテルだったり、ブルワリーだったりを歩きながら、最終の目的地点はコーヒースポットですごくね美味しいところがあるので、そこを最終地点にして僕と一緒に歩きましょう。では行きましょう。歩き始める起点はベッドフォードアベニューサブウェイステーションのあるここですね。ベッドフォードアベニューとノースセブンストリートの交差点からで、ベッドフォードアベニューを背にしてセブンスをワイスアベニューの方に歩いていきます。でも歩き出すとすぐにねこんな感じで、僕たちが想像しているブルックリンそのままの雰囲気になりますね。で、もともとはもともとっていうか、それこそ3、40年前まではあんまりいいエリアじゃないので、でもその倉庫街というか古い建物の後ろには新しいレジデンスが建ったりして大きくね変わってきているエリア、もしくは変わってしまったエリアだと思います。で、少し進んでくると、たくさんね飲食店もあったり、やっぱりブルックリンなんでちょっとねリラックスした感じのお店多いですね。で、このベリーストリートまで来ると、ベリーストリートを右に曲がってノース8の方へ行きます。で、今日ね土曜日なのでここは車の進入ができないようになっていて、こういう感じでねいろんなお店が並んでます。なので下調べをするというよりも、ベッドフォードアベニューからまずはワイスホテルまでの間をちょっとねくまなく歩いてみるっていうのがいいと思います。今ノース8まで来たので、こんな感じでいろんなねお店がありますね。で、今時間が午後の2時なのでまだね食事をされてる方が多いですね。で、やっぱりねこのブルックリンもレンガ造りの建物が多いので、この辺りはねやっぱり雰囲気いいですね。で、僕ね初めて来たのが2001年に仕事の先輩に連れてきてもらって、その時はねその先輩がすごくおしゃれな人でレコードをね買いに行きました。ブルックリンにしかないんだっていうことで、ブルックリンのねレコード屋さんに、僕はそんなに詳しくないんですけど一緒に連れてきてもらって、そのねレコード屋さんで確かね2時間ぐらい探した記憶がありますね、その方が。で、そのねレコード屋さんは今はねもうないですね。ちょっと前に行ってみたんですけどもうなくなってました。
なのでこんな雰囲気で、犬の散歩してる人もね多いですね。で今日はね11月なんでだいぶもう寒いです。でもうすぐ次のアベニューがワイスアベニューで、このワイスアベニューを右に曲がります。ここですね。向こうにね見えますかね、ホテルっていうサインが。ワイスホテルっていうホテルなんですけど、そのホテルができたのが2012、3年だと思います。今ね見えますかね、これですね、ここ。あ、ちょっと僕の指に焦点が合っちゃいましたけど、このワイスホテルができてからいろいろな雑誌とかに紹介されるようになって、僕も知るようになりました。で今はねこんなモダンな建物が建って、これがねホテルですね。ここもこれです。ザ・ホクストン、ご存知ですか？ホクストンね、確かオランダかな、オランダだったような気がするんですけど、パリにもあります。でパリのホクストンはグランブルーバールにあって、それこそその界隈では最もおしゃれだって言われてるホテルですね。で次にこれがウィリアムバーグホテルかな。これ多分そうだと思うんですけど、そうそう、これウィリアムバーグホテルだから、このホテルもワイスホテルができた後にオープンしました。ちょっとね前は工事しているのが残念なんですけど、これですね、ちょっと見えにくいですね。で上を見るとこのザ・ウィリアムバーグホテルって書いてありますね。そしてこのホテルとだけ書いてあるのがワイスホテルです。でここはねもともと何かの工場だったんですよね、最初は。でその後に繊維の縫製工場になって、でその縫製工場が廃業した後に多分ねずっと放置されてたと思うんですね。でそれをホテルとしてリニューアルしたという形になります。で僕はねここは泊まったことがあります。でそれはね確かね15年だったかな、16年だったかな、できてすぐにねやってきました。であの頃と全く変わってないんで、こういう感じでちょっ
冬で寒いので二重になってますね、入り口が。Thank you. ここね、カフェですごい人。はい。こういう感じです。で、僕ちょっとね、人と待ち合わせをここでしてるんですけど、まだ来てないですね。なので、こんな感じの1階で、すごいね、素敵なんですね。なのでちょっとね、一度ここで切って僕も人を待ちたいと思います。だいぶね、日が照ってきましたね。でもこんなね、商業施設できたんですね。スーツサプライとかウィリアム・ベールって書いてありますね。すごい。こっちもね、新しいですね。ただこちらもビルは新しいんですけど、街並みと馴染むようにレンガの外壁にしてありますね。こういう風だといいですよね。こんな感じ。やっぱりブルックリンらしさを残してね、街づくりっていうのをしてる感じですね。今ね、ナッソー沿いにずっと歩いてきて、だいぶ上の方まで来たんですけど、ドビーンを越えて、でここがね、ものすごい流行ってますね。これザ・ワードっていう商業施設にあるブルックリンのね、ブリュワリーじゃないんですけど、これね、ミュンヘンですね。だから同じビールではあるんですけど、すごいですよ、ここ。超前にもう外にもね、人が溢れてますね。待ってます、みんな。で、実はね、ここを目的に来たのではなくて、この、ナッソーから左に曲がって、ここですね、ガンジーっていうストリートを曲がったところにブルックリンワイナリーっていうのがあります。いきなり静かな雰囲気になったんですけど、ここですね、このお店。ここです。ブルックリンワイナリー、ロゼッタでワインのテイスティングができて、でここでね、ワイン作りもしてます。ここがね、ベリーとそれから11ノース11の交差点で、これをワイスホテルの方に歩きます。気をつけてる。Wow. Speak Japanese. Why you speak English? Oh yeah, as soon as you. なんで
明るいですね、みんな。ね、見えてきました。ここがね、最も有名な、誰もが知ってるブルックリン・ブリュワリーです。で、僕はね、2015年に来ました。できた時ってもう少し前にできてたんでしょうけど、ここにね来ました。あれ、入り口もう少し向こうかな。なので場所としては隣ですよね。ワイスホテル向こうに見えますからね。ここです。昔のままですね。こういう感じです。なのでぜひここね、プラスチックのコインを買ってそれで飲むスタイルなんですけど、この界隈に来たら絶対行った方がいいですね。行こうかな、今日。ちょっと行ってみましょうかね。行くことにしました。運ばれてきました。これがね、一番ベーシックな IPA です。9ドルですね。なのでいただきます。今ね出てきたんですけど、たまたまねすぐ入れたんですけど、待ってる人いますね、外には。なのでなんてことないこの倉庫を元にリノベーションして作ったブリュワリーなんですけど、ブルックリンに来たらやっぱり一度足を運んでみたいスポットですね。では次に向かいます。どんどんで人が増えてきますね。ワイスホテルから南に下ったところを右に歩いていくとイーストリバーに出れるので、そこをねちょっとご紹介したいと思います。なんか建設中のビル多いですね。でね、不動産の価格もすごく高いです。でちょっとねこの不動産情報を僕も見たりしてるんですけど、このエリアのもうそれこそマンハッタンと同じですね。で同じか、もしかしたらエリアによってはこっちの方が高いかもしれないですね。例えばそのエリアで言うとダンボからこのウィリアムズバーグ、あとねプロスペクトハイツ、プロスペクトパークの辺か、だからブルックリンハイツとか、だからそういったエリアはもうマンハッタンの人気のエリアと変わらないです。で今ねさっきの9じゃなくて8まで下ってきました。で8とケントの交差点にあるのがこの公園の入り口ですね。9からでも入れるんですけど、ちょっとこっちの方が見た目がいいんでこちらに移動してきました。で公園がこれですね、マーシャ・ジョンソン・ステイト・パークで、この公園を抜けていきます。でこの公園では、夏場なんですけど4月以降ですね、スモーガスバーグっていう毎週土曜日に開催されるフードフェスがあります。
で冬はね寒いのでやってないんですけど、でずっと進んでいって、これね新しいビルがたくさん建設されてるんですね。でこれらがねの多くがレジデンスを備えてるんで、まあ住んでる人の人口も増えてるでしょうし、まあやっぱりね本当に変わったと思います。でいい方に変わったってことですよね。やっぱりね皆さんすごくリラックスして生活してるんで、いつもね公園には人がいっぱいですね。こうやってでもうすぐでイーストリバーです。で今日はね天気がそんなに良くないんですけど、本当はね快晴の日に来たりしたら最高ですね。あ、すごい。こんな感じでねマンハッタンが望めます。で遠くに見える橋が、ウィリアムバーグ橋かな、ウィリアムバーグブリッジですね。すごいのんびりしてますね。でここがねワイスアベニューとグラントストリートの交差点で、ここを右に回ります。あ、もうねみんなコーヒーカップ持ってますね。そうなんです、すごくね有名なお店なんです。あの黄色いサインのお店ですね。なのでちょっとね後ろから撮りますね、全容を。このお店です。デボーション。でここがねすごく有名なんです。で入り口がねこちらですね。入り口とね出口が別です。すごい並んでますね、やっぱり。こう中にはね焙煎機がすごいのがありますね。でここにコーヒー豆が山積みされてます。やっと順番が来ました。クワッサンも食べようかな。値段はねこんな感じです。全然高くないですね。高いお店に比べればっていう話ですけどね。でお店の中はこんな感じです。でね吹き抜けになってるんで明るいんですよ、上が。素敵な空間ですね。で後ろを見るともうね入り口までずっと並んでますね。なのでちょっと雰囲気分かりますよね。こんな感じです。なのでこれからオーダーしたいと思います。今ね受け取ってきました。でカプチーノ、アメリカーノでクロワッサンが2種類ですね。で26.14 ドルなので 26.14×151 円ぐらいとすると4000円ぴったりぐらいですね。チップを入れてます。今ねコーヒーを飲み終えてこれから出ます。
まだまだね、どんどんお客さんが来て、すごいですね。で、反対側からも同じ作りで、だからお店の作りがね、結構面白いんですよね。入り口と出口が別で、一方方向に動線があります。今出てきました。で、最後にもう一度全容を映しますね。なんかブルックリンらしくないビルもありますね。で、これがデボーションです。で、僕のチャンネルでは、仕事で来ている僕の日常の中で観光スポットも皆さんにご紹介できたらと思ってます。で、今日はブルックリンのウィリアムズバーグをご紹介しました。ではまた会いましょう。失礼します。